都内では高齢者向けのワクチンの予約が始まる中で、全国的に感染者は増加していて、大阪など3つの府県では今日からまん延防止等重点措置が開始されました。鈴木さん、菅総理は今日の国会でその現時点では第4波ではないというような発言もしていましたが、このまん延防止の適用が遅かったのではないかという声もあります。政府内でどんなことが起きているんですか？まず第4波ではないとあそこまでやっぱり言い切るってよかったのかなというふうに僕は思いますよね、はい、これはやっぱり菅さんは去年私12月に取材してから経済をまあメインにしてたのをね、やっぱり感染防止これを第一にしようって多分転換したんですよね、その頃にちょっと僕は一対一で取材ができたんだけど、それからずっと一貫してやってきてる。でその中でやっぱりこの前その緊急事態宣言を解除しましたよね、はい、でこれでやっぱり経済と両立っていうことに一旦舵を切ったわけですよね。だからここでまたすぐにまん延防止っていうふうにいけない。だからなかなかこう経済と両立しようと思ったのからすぐにまた戻すっていうようなことになると一貫性もないし、ここで相当迷ったんだと思いますよね。であとはまあ一つに出すとどんどんうちもうちもっていう可能性も出てくるということで、まあかなり慎重な姿勢でしたけども、出した以上はね、これからは多分積極的に出すんじゃないか。私の感覚とか取材では、まあ感覚っちゃいけない取材だな、はい、では東京もね、僕は視野に入っているんじゃないかなというふうに官邸を取材するとそんな感じもしますね、はいはい。まあ、今後はその東京にも適用されるのか焦点になってきそうですが、今日気になる発言がありました。伊藤さん、お願いします。はい、政府分科会の尾身会長は今日の国会でこちら、東京も徐々に変異株が増えてきていて、東京も大阪のような状況になる可能性があると思います。東京に対しても対策を真剣に検討すべき時期に入りつつあると危機感を示しました。この尾身会長も言っている変異ウイルスですが、都内で拡大しているとみられるのがこちらです、 E484K というものです。昭和大学病院によりますと、現在入院している14人のうち10人がこの E484K の変異ウイルスに感染しているということなんです。これは非常に多い印象を受けるんですけど、 E484K という変異ウイルスはどういう特徴があるんですか？はい、いわゆるイギリス型と呼ばれている変異ウイルスとは異なるタイプなのがこの E484K です。でイギリス型はと言いますとこちらです、N501Y と呼ばれるものなんですが、このイギリス型は従来のコロナウイルスより感染力や重症化リスクが高い可能性があるとこれまで指摘されています。一方でこの E484K というのは感染力は従来のものとはそれほど変わらないとされているんですが、ワクチンの効果が低下する可能性があると指摘されているんです。またこちらですね、由来も分かっていないんです。そして厚労省が自治体に指示をしているスクリーニング検査の対象にも入っていません。鈴木さん、はい、こうした変異ウイルスの拡大も懸念される中で、東京にまん延防止適用される可能性というのは今のところはどうですか？取材をしている限りではね、ある種今週が一つ山を迎えるのかなという気がします。昨日かな、小池知事と西村担当大臣が話をしてますけれども、様子を見ようということでしたよね。でこれは多くの専門家、尾身先生だけじゃなくて多くの専門家が言っているのは、まん延防止っていうのはとにかく最悪になる手前で打たなきゃいけないわけだから、はい、今数がまあ難しいところだし、この変異種がどれだけあるか分かんない、もうちょっと様子を見ようっていう段階にこそまん延防止っていうのは打たなきゃいけないんじゃないかっていうね、多くの専門家はそう言ってる。そういう意味では今週あたりが一つ僕は判断の時期に来るのかな。これずれるとですね、また増えたりなんだりってことは次のオリンピックにもろに影響してきますから、そうですね、やるならば早く、そして今週あたりがもうギリギリの山かなと判断のね、東京都と国がそこ話をするんじゃないかと思います、はい、今週中の動き注目です。